SB 日本スーパーライト級王座決定トーナメント1回戦第2試合でございます。青コーナーは元 J ネットワークライト級王者、元 MA 日本ライト級王者でございます高橋幸光選手、そして赤コーナーは WBC ムエタイ日本ウェルター級王者、元クラッシュ70キロ王者、そして元 NJKF スーパーウェルター級ウェルター級王者ケンタ選手の対戦です。ケンタ選手まさかのロングスパッツですね。レガースがカルピスなんですよ。はい、そうですね。どういうことなんですか。しかもなんかレガースになんかワンちゃんの写真がイラストもありますね。かわいいですよ。すごいですね。いやまさかケンタ選手がねこのシュートボクシング仕様に合わせてくるとは思わなかったですね。素晴らしいですね、はい、さあ第1ラウンド始まりました。高橋ケンタ、両雄の戦い、はい、素晴らしい試合になると思います。まあ、ベテラン同士と言ってもいい形ですからね。まあ、高橋選手が、まあ、40戦近くやってるんですけども、まあ、ケンタ選手はそのさらに上を行くですね、70戦以上のキャリアを持ってる大ベテランですよね。今後ね、日本人で70戦というと結構やってますよね。やってますね、はい。まあ、本当にね、70戦もいまだに日本トップクラスに位置してますからね。さあ強い左ミドルキック、サウスポースタイルから繰り出していきました高橋選手、はい、高橋選手はテコンドーをもともとやっててですね、テコンドーとムエタイをですね融合させたスタイルということで言ってますよね、自分でね。あとテコンドーベースでハマッコムエタイでムエタイを習得したというところですかね。いい強い右が入ってますね。聞いたんじゃないですかね高橋選手。これね、ケンタ選手ね、こういうマッスルな感じなんでゴリゴリなファイタータイプに見えるんですけど、実はすごいね、繊細なテクニシャンなんですよね。その辺がまたスパッツあたりも出てるかもしれないですね。そうですね。まあなんかね、ああいうなんか人を楽しませるというか、ね、驚かせたりするのが好きな選手ですからね。昨日の計量なんかでもですね、はい、もういわゆるブーメランパンツ、もう超極小パンツをですね履いてね、計量に臨んでましたしね。素晴らしいですね、はい、ただまあそんなケンタ選手でも実績はバッチリでございます。 WBC ムエタイももう取ってますしね。そうですね、うん、本当の主要なタイトル取ってますよね。クラッシュ70キロなんかもね、はい、このなかなか層の厚い階級ですけれども、その中で70キロ取ってますからね。そうですね、ちょっとあれですか、高橋選手、ケンタ選手のテクニックにちょっと戸惑ってる感じですかね。やっぱりこう、まあ、さっきの海斗もそうなんですけども、ストレートがまっすぐ長く伸びる選手というのはやりにくいですよね。やっぱりまっすぐのつっかえ棒になりますしね、はいはいはい、うん、正面に立つことによってなかなか攻撃がね、自分の攻撃が妨げられますよね、はい、やっぱりサウスポー殺しは右ストレート右ミドルですか。そうね、やっぱりまっすぐ来るものに対してはやりにくいですよ、うん、あ、そういえば高橋選手はですね、もともとかわすのがすごくうまかったんですよね、はいはいはい、相手の攻撃を本当かわしてかわして、で当ててはまたかわしてみたいなファイトされたんですよね。でもケンタ選手は当てていってますからね、うん、当て感がすごくいいですよね。さあ第1ラウンド終了いたしました。熊川さん、第1ラウンド総括してください。そうですね、やはり手数とですね、ヒットのポイントでケンタ選手が若干有利かなという感じしますね。高橋選手ちょっとケンタ選手がかなり前に出てきたんで、はい、面食らった部分あったんじゃないですかね。後半はでもだいぶ慣れてきた感じがありましたよね。なるほど。セコンドには、ユタボン会長もいます。青コーナーの高橋選手ですけれども、これどうでしょう、3ラウンド、ムエタイベースの、まあ、今ね、はい、もう本当主流3ラウンドですけれども、はい、ムエタイスタイルの中で3ラウンドあったときに、はい、まあ、5ラウンドあった時のね、ムエタイスタイルの序盤というのはよく見ていきますけれども、はい、3ラウンドというと、やっぱりどの辺からエンジンかけなきゃいけないもんですかね。いや、 やっぱりもう1ラウンドからですね、やっぱダメージを与えていくぐらいじゃないと、ね、勝ちにくい、勝ちきれないですよね。そうですよね。さあそんな中、向かいます第2ラウンド、ケンタ選手の、歩幅大きいです。
もう、5秒10秒の間に中央から前に出ていったのは健太選手、じりじり後ろで間合いを取るのが高橋選手ですね。なんかいつなくでも健太選手が出てるような感じしますね。健太選手今投げ落としましたね、はい、ただこの距離感がある長いミドルキックが強いですね。高橋選手は本当ですね、伸びますよね、切り返しましたね。いや今日健太選手すごい当てに行きますね。積極的に前へ出てアグレッシブな攻撃を見せます、はい、健太選手。おこの辺は上手ですね、高橋さんね。ただちょっと打撃面に関してやっぱ健太選手はかなり押してる感じがありますね。そうですね、このやっぱりじり前でどころですよね、はい、そのだからじりじり後ろ下がりながらでもしっかりこの高橋選手のね、たまに見せるミドルキックなり、はい、こういう攻撃ね、パンチキックなりがしっかり出てるといいんですけどね。そうですね、ただじり下がりをしながら、ちょっと崩れましたね。じり下がりをしながら何も出さない3ラウンドになってしまうとやっぱり、総合的に見るとじゃあ前に出てる方が勝つのかというね、はい、そういうところに結びついていきます。そうですね、お肘口出しましたね。ちなみにあの健太選手はですね、あの肘打ちであのゲーをカットしてるんですよね。おー、はい、日本人でただ一人じゃないですか、ゲーをカットしたの。ゲーをもう悔しかったでしょうね。いや相当縫いましたからね、あの時。あ、はい、大きい傷だったんですか。大きい傷でした、はい、それのせいで次の試合出れなかったですからね。なるほど、はい、テクニックあるんですよ、だからもう健太選手は、はい、そう何かこう当て感みたいなもの強そうですよね。おっと、はい、でも高橋選手はあれをもっと、ね、崩しをもっと倒してもいいかもしれないです ね、 そうですね、スタミナを奪うためにですね、削るために健太選手は前に出ようとしてるんで引っかかりそうな感じですよね。さあ左の肘今当てましたか。健太の左の肘がうまい具合に前へ出て、さあ後ろに回り込んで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 何を狙うのか。まああのムエタイでもこういう展開ありますけれども、今のはもしかしたら後ろバックドロップで後ろの投げを狙ったんじゃないですか。これは投げてやろうと思ってますね、これ完全に。第2ラウンド終了です。さあ第2ラウンドいかがですか、熊子さん。そうですね、やはりこのラウンドもやっぱ健太選手前に出てよく台を当ててったっていう印象はやっぱありますよね。大きなねビッグヒットはないんですけども、健太選手優勢のポイントだと思いますね、ラウンドだと思いますね。高橋選手もその自分の間合いの中のコントロールで特に何ですか、困ってるような感じはないと思うんですけど、はい、ただこの今トーナメントの中でしかも3ラウンド、これちょっともうちょっと早く仕掛けるとことにならないと、はい、まあ、手数も含めてね、はい、そうなんですね、高橋選手元から手数が少ないんですよね。なるほど、だから本人も今回3ラウンドなんで1ラウンドから出していかないといけない、伝えなきゃいけないっていう話をしてたんですよね。ユタボン会長からの激も飛ぶ中、リング中央へ歩を進めた高橋、対するは仁王立ちです健太。ラウンド3さあこのラストラウンドで、決定いたします。ちょっとビッグヒットが欲しいですよね。そうですね、はい、おっと、お早かったですね、もうスナップできるけど、おっ、一本強い、一本強いよ、いいですね、二人とも二人とも投げを仕掛けていくという ね、はい、そうですよね、キックボクサーが二人とも投げにこだわるというのが面白いですね、はい、面白いですね、二人ともね、まあ、シュートボクシングやろうとしてますからね。シュートボクシングのトーナメントに出てる以上は、はい、だってなんせこのトーナメントを制すればシュートボクシングのチャンピオンになるわけですよね。はい、まあ、健太選手なんかね、前日会見でごちそうさまですって言ってもうすでに取った気になってますからね。言ってましたね、はい、ちょっと高橋選手言ってるんですけど、そうね、ちょっと、はい、そのやっぱり健太選手が前に出る圧力が強いので自分の間合いを保つ前に、健太選手が中に入っちゃうのね、はい、そうすることによって例えば長いキックなり自分のパンチなりが出せない状態ですかね、
ね、この今長い蹴りが出てるうちはいいんですけど、あの健太中に入っちゃってからだともう厳しいですよね。そうですね。だから逆に自分が動いて間合いを、持っておいてミドルキックを蹴るなりしないことには出せないですよね、やっぱね。はい、健太選手本当ね、あーっと今のはボールが入ってしまいましたね。ちょっとだね、なんとかしようという焦りが出たか。あ、これイエロー出ますね。でも本当こう今日はいつになく健太選手がね、本当当てに来てますね。すごいこうなんかそんなにものすごい強打じゃないんですけども、確実に当てるっていうのを意識している感じしますね。まずこの前へ出て、攻め込むという姿勢は素晴らしい。健太に対する、まあ、高橋選手、まあ、そのこの今この健太の前に出てくるこのスタイルの中でちょっと、はい、しんどいですね。そうですね。自分の攻撃が生きないですよね。はい、まあ、これもね、やっぱり健太選手の作戦なんでしょうね。高橋選手潰すよね。肘合わせてきましたね。お、今いいの入ったんじゃないですかね。おお。おお、今右の肘がゴツンと、健太選手の肘がっつり当たりましたよ。もうセコンドからはもう蹴れ蹴れって言ってますよね。やっぱ手数がね、足んないんですよね。高橋選手どうしてもいいテクニック持ってるんですけど、この崩しもね、1ラウンドからもっとやっていけばね、あのもっと、ね、健太選手削れたかもしれないですけど、スタミナもね、消耗するでしょうし、はい、さあ縦肘縦肘3ラウンド、このラスト1分ほどの展開において縦肘切りに行きますか。おっと、1本は入りません。これは綺麗だ。やりますね、高橋選手。ここへ来て一本背負うよ。はい、いや、見事ですね、高橋選手。 いい投げ持ってますね、はい。ここでゴングですか。これゴングですね。あ、ここでゴングですね。さあ3ラウンド終わりましたが、ラストの一本背負いにより高橋選手に1ポイント入りましたが、はい、これドローはありえますよね。ありますか。はい、延長戦ありますよね。いや、執念の一本背負いでしたね、高橋選手。ね、まだ採点聞いてみなきゃ分かりませんけれども、はい、あの一本背負いがポイントになっていなかったら厳しかったですよね。そうですね、完全に健太選手 のペースでしたね。というかこの純粋キックボクサー2人が、うん、このシュートボクシングのリングでですね、シュートボクシングを見せる、これが素晴らしいと思いましたね。素晴らしいですね、はい、ちゃんとね、あのルールに沿ってね、あの練習してきたなというのが見えてですね、いや素晴らしいですね、本当にプロですよ、プロ。さあこの両雄、ね、そして、待ち受ける海とこの、3選手の中の1名が日本スーパーライト級チャンピオンということになるわけですからね、はい、ただ全体の流れとしてはね、やっぱ健太選手がね、前に出てたっていうのがあるので、まあ足らればないですけど、あの投げが例えば2ラウンドだったりね、はい、そうですね、そういうふうにするとまた3ラウンドもね、また展開違ったかもしれないですけれども、はい、さあ採点聞いてみましょう。判定の結果をお伝えします。ジャッジは29対28青高橋、ジャッジ津屋28対28ドロー、ジャッジ平29対29ドロー。以上1対0の判定により1分間のインターバルの後延長戦を行います。なんと延長。延長ですね。高橋選手有利という採点ジャッジがありましたね。取りましたね、はい、さあこのね、まあ今日ご覧の皆様、
この3ラウンド戦って引き分けになると、この延長の3分だけで勝敗が決まるという、はい、そういうルールなんですよ、はい、なので前までの3ラウンドは関係ないと。そうなんです、はい、だからここを取った人が勝つというね、3分間もう集中しなきゃいけない領有なわけですよ、はい、まあ、3分3ラウンド戦った後に、延長としてまたここでまた3分戦うという2人のね、両者のスタミナも心配ですけれども、さあこの3分間で勝利が決定いたします。しかし本当に最後のあの一本勢は起死回生でしたね、高橋選手よかったですね、はい、ただけあのケンタなんか動きさらに良くなってきましたよ。そうですね、あの蹴りねあまり出さなかったですね、今ミドルになりましたね、ミドル蹴るようになりましたね、はい、おお。戦い方変えましたね完全に、ねえ、はい、このスタイル1ラウンドからあったら良かったんじゃないですか、この蹴りから入ってパンチの方が。どうなんですかね、蹴り合いを振るとあ、ねね、振ると考えたらそれとも温存したのですね。おお、おいい入ってますね。そのミドルキックに対して、距離感を保ちつつパンチにつなげていくのはケンタ。さあ高橋どうするか、高橋は迎え撃つのか、それとも、ね、時折出す左のミドルキックは強烈なものを持ってますよ。あってね、組んだ時もね、肘があるからもね、怖いですよね、膝にならないですよね。さあ、コーナーに詰めていたのは高橋ですよ。さあ、高橋健太、高橋健太、さあちょっと、なんかワクワクしますね、これね。そうですね、ちょっと今ね、流れがね、本当に互角の流れになってたんで、わかんないですね。高橋選手、一発狙いでいけるか。ナイスボディ。さあスウェーデン左のミドルキックをかわしてローキックを返していくケンタ。肘のぶつかり合いです。これは若干ケンタ選手疲れ目見えましたね。あっと肘また当てましたね。このね、肘打ちというのはなかなかね、切れない限り伝わりにくいんですけどね、はい、ただ僕らみたいなこういう席にいるともうゴツンゴツなって聞こえるわけですよ。はい、ね、人体の中でもね、もう最も硬い部分の一つですからね。なぜもう、パンチに関してはほらグローブおっと投げですね。いいですね、高橋選手、ポイントにはなりませんが、はい、チャレンジしてる姿勢が素晴らしいですね。仕掛けていく姿勢は素晴らしい。しかも闇雲にやってるわけじゃないじゃないですか、狙ってやってるじゃないですか。そうですね、はい、健太選手も必死ですね、これも。おうおうおお、今の印象いいですね。いや、これラスト10秒の標識がなりましたが、実はこの高橋選手、健太の肘打ちでおでこがぼっくり腫れてますよ。わー、すごい延長ラウンドでした。熊久保さんいかがですか、はい、いや両者の本当意地がね、ちょっとぶつかり合いでしたね。高橋選手盛り返すんじゃないかぐらいの感じがありましたけどね。ただ健太選手が肘がね、鋭いのが入ってましたからね。鋭いのというか硬いのが入ってましたね。硬いの入ってましたね、はい、判定の結果をお伝えします。ジャッジ和田10対9、赤健太。まずは健太2ポイント。10対9、赤健太。健太2ポイント目。10対9、赤健太。さあ3対0、健太選手の判定勝利でございます。ちょっとここ意地見せましたね、健太も、はい、高橋選手もいい選手ですけどね、ちょっと、はい、今日技がね、手数足りなかったですよね、はい、そうです、やっぱどうしてもね、やっぱスロースターターなんですね。